な、うん、あっちから運天港ってところに、うん、あの昔の漁師の船で父親が逃がしてくれて、はい、当時でもパスポートが行った頃ですから、うん、ああそうか、ああですから父親があの手配をしてくれて、うん、そのパスポートも手に入れて、ですからただいまより台米従属共同体から平和立国への未来、この国の政治の行方の講演会を始めたいと思います。この前、高い、まあ、辺野古というのはご存知の方多いんで、あれなんですけども、那覇からですね、高速で大体、まあ、40分、50分行ったところに、許田というところ、その一つ手前でおりまして、ずっと行って、まあ、1時間半ぐらいかかるんですね。で、その1時間半、結構遠いです。それで、さらにそこから1時間ぐらい行ったところに、高江という、今、あとでお見せしますけども、そういうあの、まあ、森が広がっております。その森の2割ぐらいが、沖縄本島の全体の2割ぐらいがですね、米軍基地になって入れないという、とんでもない話ですけど、そういうことになってます。で、そこに今あの、オスプレイのヘリパッドが今2個ありますけれども、それをさらに4個また作ろうじゃないかと、それも年内に作ろうかということで、参議院選挙が終わったその日の数時間後にですね、わっと来て、まあ、反対派の座り込みのテントを撤去してみたり、それで、まあ、その後は大阪府警とかですね、機動隊が5つぐらいあったとか、まあ、多摩とか品川とか今来てますけど、それが500人ぐらいでですね、住民を排除して、まあ、そのヘリパッドを作ろうとしているわけでございます。で、そのヘリパッドは何のために作るかというと、もちろんオスプレイが到着するために作るわけですけど、ということで東アジア共同体研究所としては、これ皆様にお知らせしなくちゃいけないと。沖縄の人はもう毎回新聞読んで分かってるんだけども、僕は東京で4回ぐらいお話ししたことあります、まあ、ちっちゃな回ですけどね。といろんな質問の中にですね、やっぱり基本的にいかにひどいかってことが ほとんど伝わってないんですね。だからこれはもうどんどんやらなくちゃいけないということで、まあ、国内は6箇所やりました。それだけじゃもちろん足りません、それは写真展持ってって、写真をいっぱい持ってってですね、お話をするわけですけども、その他にこれはアメリカにちょっと出かけてやろうじゃないかということで、サンフランシスコのバークレーというところがあります。今日の鳩山さんがお出になったの、大学のすぐ近くですけどね。で、そこに行きましてですね、ちょうど平和を求める元軍人の会、退役軍人が、まあ、これアメリカだけに限りませんけど、そういう人たちが、まあ、何百人も集まると。それで支部が80ぐらいあるということで、あ、これいいということで、そこに行きましてですね、その受付のところで、まあ、写真展をやって、まあ、大変評判が良かったわけですけど、その他に、英語版の辺野古は
沖縄辺野古は今という、短編の、5分20秒の作品を作って持ってきました。それは英語版ですけど、それもともと作った日本語版をこれからお見せしますので、5分ぐらいですね、ご覧ください。私は、中谷防衛大臣と話をしたときに、こういうことでお詫びの言葉もありました。今はまだ整ってないから沖縄が受けるしかないんですよと、よろしくお願いしますという話を、ね、されておったんですが、私はこう申し上げました。おそらく 2,30 年後の防衛大臣も同じ話をしていると思いますよと、私はそのように話をさせていただいたんです。ですからこういったようなこととを踏まえるとですね、沖縄というものの置かれているものがよくご理解をいただけるのではないかなと、そう思っております。
それで私が非常に強烈に感じるのは、そのどこでお話をしてもこういう、まあ、生の沖縄の声がなかなか伝わっていない、伝わっていないから、まあ、沖縄遠いけど、まあ、しょうがないやとか、金もらってるからいいんじゃないかとかいうような誤解が生じるというようなことでございます。で、まあ、愚痴ばっかり言ってもしょうがありませんので、最後は東アジア共同体のことをちょっとお話したいと思いますけれども、その次の行にですね、全ての偉大な歴史的出来事はユートピアとして始まり現実として終わった、クーデンホフ・カレルギーとございますが、これが実は今日の鳩山理事長のおじいちゃんの鳩山一郎さんがですね感銘を受けた言葉で、それから、まあ、友愛っていう言葉をですねキーワードにして東アジアに平和をもたらさなくちゃいけないというようなことが始まったわけでございます。で、そこだけ読みますと、パンヨーロッパを唱えたカレルギーに学びつつ東アジアにおいて友愛の協力の舞台を作る、東アジア共同体構想の思想的源流は友愛イコール自立と共生の思想、開かれた地域協力の原則に基づき東アジアに機能的な共同体の網を張り巡らすというようなのが東アジア共同体研究所の理念でございます。で、その理念に基づきましてですね、鳩山理事長が、3年前そういう研究所を立ち上げまして、それで恐れ入ります、もう一枚ございます、さっと説明しますけども、東アジア共同体研究所琉球沖縄センターというのを、遠隔活動内容というのがございますけども、そこの2014年、つまり2年前からですね、いろんなシンポジウムを、開きました。徹底討論、沖縄に海兵隊はいらないなんていう話をしたときにはですね、まあ、これより少なかったんですけども、たちまち10万ぐらいなんかカンパが集まったりなんかして、山城宏さんってリーダーにお渡ししたりなんかして、いうこともありました。それからそれが1年目ですね。それから2年目に入りますと、尾長知事の訪米行動に、メンバーを派遣したりとかですね、だんだん外にも目を向き、なおかつ高校生と語ろう、元総理と語る会とかいうのを少人数でやってみたり、大学で、例えば沖縄映像祭というのをやりました。で、それがそのまんまこちらへ長野大学に来ましてですね、沖縄映像祭 in 長野大学ということで、これ信州沖縄塾が主催してやって、これも盛況だったわけでございます。反体制の人がいつこれはまた次の大統領になるかもわからないので、こちらからもちゃんと情報を取っておこう、日本に亡命したって言うんだったら、亡命は許されないけどしばらくだったらいいでしょうとか言ってですね、いろんなことを言って、そういう情報も大事にするということがとてもとても大事だと思うんです。で、これを鳩山さん自ら本当にベトナムだとかも何時間も今月だけで3回中国ということを伺いましたけども、そういうことをやってる元総理には一人もいません。沖縄に足を運ぶ人も一人もいません。ですから大変、最低でも国外といってですね、その時沖縄の人非常に期待をして、その後ちょっとぐちゃぐちゃで引き下ろされてしまったんですが、いまだにですね、鳩山さんが言ったら今もう期待の星みたいにして頑張ってくださいねという形でですね、沖縄では温かく迎えられているというのが今の現状でございます。ちょっと人足らずのことがございましたが、とりあえず30分経ちましたので、私の講演はこれで終わらせていただきます。ありがとうございました。第2部は友愛と東アジア共同体と題しまして、お二人の質問者からその質問に対して元内閣総理大臣鳩山由紀夫さんとジャーナリストの高野一さんにその回答をいただくという形式で進めていきたいというふうに思います。それでは最初に質問されるお二人方を紹介し登壇をいただきます。最初に塩田九条の会共同代表の鳩山由紀さんです。お二人目は
信州沖縄塾塾長の伊波俊夫さんです。ご回答いただくゲストの方を紹介させていただきます。最初はジャーナリストの高野はじめさんです。続きまして元内閣総理大臣の鳩山由紀夫さんです。よろしくお願いします。これからの司会は信州沖縄塾塾長の伊波俊夫さんにお願いしたいというふうに思います。当時の岡田外務大臣は10月22日に選挙で示された民意があるので短期的には日米合意だからやりますという結論にはならないとの見解を述べながら、翌日には県外というのは考えられないと真逆の発言に変わりました。これは20日のゲイツアメリカ国防長官岡田会談、翌日の岸田防衛大臣会談の席上でゲイツ国防長官から県外移設は一切認められない、海兵隊のグアム移転はないとの強いメッセージが伝えられた結果、その後両大臣は急に口を揃えて普天間の危険な状況を一刻も早くと強調し、辺野古やむなしに変わりました。鳩山さん自身の認識もこの時何らかの影響を受けたのでしょうか、お伺いいたします。はい、お答えいたします。その時に私は影響は受けておりません。ゲイツさんあたりから、両大臣に向けて相当威圧的な態度があったということは聞いておりました。しかし私に対してはそのような威圧的な態度はありませんでした。したがって私としては、来年のその時ですけれども2010年の5月末までに、結論を出すからと、それまで待ってくれという方向をその年の12月頃に決めました。それは当然辺野古ではない大体の施設を何とかして決めなければならないという思いがその時にあったということの証拠でございます。したがって、私が辺野古やむなしという認識に変化をしたのはその時ではありません。しかし、現実に辺野古に戻ってしまいました。その最大の理由は4月の19日に外務省のあるいは防衛省も含めてですけれども役人たちが参って、作業部会のメンバーを含めてですけれどもアメリカ大使館に行ってこういうことになったということで、訓練の一体性、海兵隊の訓練の一体性で北部の訓練場で訓練しなきゃならない、そこから65海里すなわち120キロ以内のところでなければ大隊地としては認められないというペーパーでございました。そのペーパーを見せられた瞬間頭がクラッときたわけでありますが、これが結論だと、それもマニフェスト、アメリカのマニュアルに書いてあるということでございました。でもそれは嘘でした。アメリカのマニュアルにもありません。65海里なるというような話は今は全くない話になっています。それは私に、辺野古に戻らさせるための外務省の作文であったと、そのことが分かったものですから外務省にそのペーパーを見せて、これは一体誰が作ったんだといった大変厳しく問い詰めてはおるんですけれども、これは外務省では確認できないという答弁で、今まだそのような答弁が続いています。私はこの問題、自分自身が辺野古に戻らざるを得なくなったことに関してこのような虚偽のペーパーというものを平然と外務省の役人が持ってくるという事態が相当なものだなというふうに思っておりますし、
それを何らかの形でもっと戦っていかなければならないんだと思っておりますが、いずれにしてもそのようなことで辺野古に戻らざるを得なくなった経緯がございます。で、私はこの問題に関してちょっと思っておりますのは、その、まあ、大体鳩山政権の内部事情っていうのは想像がつくようなことなんですよ。北沢さんなんてまるっきり防衛問題何も知らないで、まあ、どうして任命したのか知りませんけどあの人は最初から普天間辺野古なんて何の理解もないですよ。最初から防衛官僚の言う通りでしたね。岡田さんはちょっと違ってました。岡田さんは普天間を、嘉手納に統合するという案が当時日米両サイドにありまして、その方向というのをかなり頭に入れていて、琉球新報との共同取材プロジェクトをやってまして、つくづく思いましたのは、結局国民がその支えなかったなという問題です。昨日おとといか、10月6日に東京で総係実行委員会っていう昨年の安保の国会デモを盛り上げた、民進社民系純粋無党派市民系共産党系第5度のその大きな枠組みがありますが、その、1周年の集会がありまして、上智大学の中野浩二さんと九条の会の渡辺治さんと私が登壇してちょっと議論をしたんですけれども、そこで渡辺さんが言っておられて、ああそうだなと思ったんですけど、鳩山政権っていうか民主党政権交代が起きて本当に興奮したと、大いに期待をしたと、だけど渡辺さんが言ったんですこれ。だけどあの時私たちは、この鳩山政権を何としても支えなきゃなんないって思ったでしょうかと、でその、結局その私たちはこう島民の見物してたんじゃないですかと、で民主党政権が、まあ、鳩山に限らずですけど、このどうだこうだってみんな後になって言いますけども、支えなかったのは私たちじゃないですか、その教訓っていうのをその踏まえないともう次に何も生まれませんっていうことを渡辺さんが最後に言われてですね、私もずっと思っていたことをとてもこの上手に表現していただいたなと思ったんですね。沖縄ではその鳩山さんの動きに期待をして、それでオール沖縄って始まったんですよね。でもうかなりその鳩山さんのそのあれが怪しくなってきてですね、その国外県外が2010年の2月だと思いますけど、初めて県議会で自民党を含めた全党派の満場一致で普天間即時返還、辺野古県外国外っていう決議が生まれたんですね。でこれがオール沖縄のある意味で出発点で、それによって翁長知事が生まれてきたという流れになるんだと思います。沖縄は支えようとして頑張ってオール沖縄という流れを作ったんですよね。じゃあオールジャパンはどうだったか、何を作ったのかということの方をむしろ私は自分に厳しくですね、問うべきじゃないかというふうに思います。では私から伺います。鳩山さんは総理経験者として唯一辺野古や高江を頻繁に訪問されていると伺いました。そこで3つ質問いたします。座り込みなど非暴力で建設を阻止しようとしている市民に対して、全国から機動隊を動員してまで工事を進めようとする現政権の姿勢をどう思われますか。2つ目、本土に住む私たちができることは何でしょうか。3つ目、また先月16日に福岡高裁那覇支部が出した普天間の危険を除去するには辺野古以外にないとした判決をどう受け止められましたか。お願いします。3つのご質問を
いただきましてありがとうございます。私も辺野古にも沖縄に行くたびにお伺いをしています。また高江には5月と9月の2回伺いました。本当に彼らは自分のためではない、しかし平和のために自分の身を捨ててでも行動するという態度に本当に感銘を受けています。そして彼らがまさに体調が悪いような時も含めて自分を捨てて行動してくれていることに対して日本国民はもっともっと本来感謝をしなければならないことではないかと思っています。そのような私は命を張った平和のための行動にであるにもかかわらず機動隊で彼らを排除している姿というものはこの人間のなす技ではないんではないかというぐらい大変強い憤りを感じています。それが3の答えにもなるわけですけれども、辺野古以外にないという考え方自体が間違っているんです。辺野古以外ではなくてまさにローテーションでもいいし、国内はもう私はもうやめるべきだと思ってるんですけれども、すなわち最低でも県外といってはもう私は国外しかありえないと思います。また海兵隊自体の先ほど高野さんの 話にもありましたけれども、海兵隊自体の役割というものもアメリカの中でも見直されてきているというふうにも伺っています。したがって海兵隊普天間からいなくなったからどっかにいなきゃならないということでも必ずしもないというところまで言えると思います。しかもガムへの移転問題もございます。したがって辺野古以外にないということではないわけであるにもかかわらず、ある意味で理屈がないだけに辺野古しかないという言い方、唯一の解決策だなるという機弁を弄している安倍政権の態度はとても許しがたいものであるというふうに感じています。で、福岡のその判決で辺野古以外にないという主張もまさにその安倍政権の主張にただ沿っただけで自分たちで調べているわけでもないと思っています。もっと自分たちの目で心でしっかりと認識をすれば、こんな辺野古以外にないということが間違っていることは100も頭のいい方々でしたら分かるはずです。しかしどうも安全保障のようないわゆる国家的な大きな事象に関しては砂川事件の判決のように自分たちはもう答えを出さないと、すなわち任せてしまう、すなわち政権側を批判しないという態度になってしまっているものですから、最初から私は予想されているように予想していたんですけれども、裁判という形で決着をつけようとすると必ずこれは政権側に有利な決着しかありえないというふうに思っています。したがってこれは裁判が三権分立どころか完全に政治と結びついてしまっている日本の現実を考えたときに別の戦いというものを同時的に行っていかなければならないことだと理解しています。本土の皆さん方にぜひお願いしたいのは、このような沖縄の皆さんの活動行動というものを理解をしていただいたら、ネットとかいろんな方法でも結構ですから、自分たちのお友達あるいはお友達でない方でも当然いいわけですけれども、できるだけ広く知らしめていただきたいと。先ほどの高野はじめさんの言葉にもありましたように、結局は無関心というか自分たちが主体的に行動しないとどんどん政治が悪くなってしまう可能性があります。したがって行動を主体的にしていただきながら、できるだけ多くの方にこの現実というものを何らかの
いろんなやり方でいいと思いますけれども、知らしめていただくことが大切であって、その意味において信州沖縄塾というものがこのようなもう満杯になる皆さん方のお集まりをいただけるということは、私にとっても大変感激なことでございまして、心から感謝申し上げたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。おととい銀座ではオリンピックのパレードで80万人も集まりました。その時全く同じ時刻、高江ではこの国の平和を求める少数の市民が機動隊から暴力を振るわれて縛り上げられています。この国は今病んでます。で、鳩山さんからも呼びかけがありましたように、沖縄はまさに日本国の未来のリトマス試験紙が今沖縄で行われていると。で、このことを心に置いて、長野でできること、私ができること、そして私が伝えられること、小さなことを一つ一つから始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。さて、次の問題に移ります。安倍政権は尖閣列島問題をきっかけにして、南西諸島防衛のために中国への防衛力として与那国島に沿岸監視部隊を配備し、新たに石垣島、宮古島に対艦ミサイル基地を建設しようとしています。軍事力による抑止力は結局は軍事力配備競争を生み、小さな行き違いで武力衝突になりかねません。この緊張した東アジア状況をどのように打開すべきかだとお考えでしょうか。鳩山さんにお聞きいたします。今自衛隊の配備が沖縄の南の島々において進められているというのは、私はまるで時代錯誤の話だと思っています。そしてそのことが今伊波さんがお話しされたように、逆に緊張感を高めるだけで何一ついいことはないと、そう思っています。これはまた多分高野さんが話したいことだと思いますけれども、自衛隊がもう北の防備がいらなくなったと、いわゆる東と西の間の戦いが、冷戦が終わったあと、ロシアが基本的に脅威ではなくなったと。しかしそのために備えていた、じゃあ北部方面の自衛隊をどうするんだと、彼らが失職するではないかという、この失業対策のために南の方に彼らが移っていったというのが実態であります。こんなバカバカしい、計画はないもんだというふうに思っております。今まさに伊波さんがお話しされたように、私は真の平和というものは決して武力によってはもたらされえないと、そう思っています。それは最低限の自分たちが、自分の国が侵された時には戦うための武力は、これは持たざるを得ませんが、それ以上のものは決して持つべきではないと強く信じています。ではどうするのか。今お話しあったように、武力を一方が強めれば、当然それに対して緊張感が高まり、相手が誰だか別として、さらに自分たちもという話になり、石が飛んできただけでひょっとして大きな衝突になりかねない危険性、懸念があります。これは本来ならば、その自衛力を高めることによって抑止力になるはずなのが、抑止力にならないということだと思っています。真の意味での抑止力というのは、対話と協調によって、いわゆる民間を含めた外交の努力によってなされなければならない。だとすれば、私は東アジア共同体研究所というものを起こしたわけですけれども、今日本がもう地理的に隣国である
国々ともっともっと関係を良くしていくことが大事ではないかと、その方向として我々はみんな運命共同体なんだと、いろんな考え方違うね、でも違うからいいね、いろいろと学び合おうね、協力し合おうね、補完し合おうね、そういうある意味での私がの言葉では自立と共生という考え方のもとで助け合う社会をどうやって作っていくかと、中国の習近平主席は運命共同体という言葉を盛んに使っています。東アジア共同体という言葉も使っています。日本の政府が使わなくなりました。非常に残念なことであります。私はだからこそ東アジア共同体という構想を高めていくことが、そしてその中心的な地理的な役割をかつて琉球王国の時に栄えたこの沖縄に求めていきたい、沖縄を中心に平和の要であるという訴えをですね、強めていくことが東アジア共同体というものを形成していく一番大きな鍵になるのではないかと、そのように信じておりますので、ぜひ信州の皆様方にもご協力をお願いをしたいと思います。ありがとうございます。そうですね、森本敏っていう人が、サトシっていう人がいまして、後に防衛大臣なんかやりましたけれども、今から20年ぐらい前でしょうか、その頃この東アジアにおける危機というのはですね、北朝鮮が体制崩壊して一部武装した武装漁民が日本の離島に押し寄せてくるっていう話が散々行われていたんですよ。で森本さんと2人であるそのトークをやる場所がありまして、森本さんあれ何ですか一体と、なんで北朝鮮、まず北朝鮮っていう国はその相当ひどくなっても崩壊はしないです、その理由は省きます。で崩壊して難民が出るとしたら必ず歩いて鴨緑江を渡って、満州中国東北に行きます。と東北には100万人の朝鮮族が住んでいて、鴨緑江私も 歩いて渡りましたけど、歩いて渡れますから上流だと、なんでこっちへこの地獄の資本主義と言われている日本に向かって来るんですかと。で第3に船がないんですよ、イカダでも組むんですかって言って、森本さんあれこの防衛庁が盛んにあり言ってるのは何って言って言ったんですね。森本さん何て言ったと思いますか。さっき言った通りなんですよ。あれはね、北海道でソ連が攻めてこなくなったんで陸上自衛隊がやることなくなっちゃったんだよって言うんですよ。いやだ、だからそういうねデマで国民を騙して軍備を続けようっていう、そういうのをやめなきゃダメですよと、冷戦が終わったんだからっていうような話をした記憶があります。それがたまたま野田さんというですね、最近なんか幹事長になったらしいですけど、人が国有化っていうのをやったことによって、一種の挑発活動になってしまいまして、それをうまく安倍が利用してほら中国が来るじゃないかっていう話に持ってってるっていう、すり替えちゃったんですね。で北朝鮮の武装した難民が島を取りに来るって、話はどこ行ったんですかと、いうことなんですね。だからそういうことに国民もマスコミもコロコロ騙されてるんですよ。8月にどっと漁民が来てですね、産経新聞だけ読んでる方はこの中にはいないと思いますけど、なんだ海上民兵がたくさん混じってるって、あれ嘘です。何の証拠もなく憶測で言ってるだけなんですけれども、なんで8月2日にその200何十隻の漁船が一斉に来たかと、こんなことは中国の当局が指示しない限りありえないじゃないかみたいなことを産経新聞なんか書いてるんですけども、そんなことはないんですね。あれは何ヶ月かの禁漁期が8月1日で終わったんで必ず来るって中国当局も予想してたんですね。だから海上保安庁、中国の海警局の船を出して勢い余って尖閣のいわゆる日本が領土だと言っている領海だと言っている部分に突入しないようにその間に割って入ってんですよね、わざわざ中国海警船は。それでで同じことは前に韓国との間でも全く同じことが起きてるんです。
で韓国が強硬に抗議しました。2年ぐらい前ですかね。たら うちの漁民は世界一多いんだと、世界最大の漁民を抱えていてですね、その漁民のあれこれについて外交官と同じような上品さを求められても困るっていう回答をしたんですけど、でそれも中国も分かりきっていて尖閣との間に割って入ってるわけですよ。それで、9日までに一応全部指導し終わったので引き上げた。だから残ってた漁船がギリシャ船にぶつかってひっくり返ったらもう引き上げてたからいなかったんですね。だから海上保安庁が助けた。すごい、2回もちゃんと俺言いましたよね。ルールができてるんですよ実は。だから私は尖閣をめぐってあるいは東アジアに緊張があるっていう話は基本的に嘘だと思います。あの暗黙のルールに従って両サイドが節度を持って行動しています。それをこの海上隠蔽が来たぞとかですね、次は尖閣に上陸するに違いないとかっていう話だけがブンブン回って、ほとんど国民がそれを信じて、怖いよな中国はっつって、北朝鮮もそうだしってこう思わされていく、この一種の洗脳っていうんですかね、中国脅威論の洗脳というものにどう対抗するかっていうことがとても大きな課題だと思います。じゃあ次の質問に移ります。私は小中学生2児の母です。昨年家族で沖縄の辺野古へ行ってきました。そして美しい自然とともに沖縄のあちこちで広大な基地の周りにひしめく住宅地を目の当たりにしてきました。住宅地の真ん中にある危険な基地を撤去することはもちろんですが、その後の沖縄の未来像についてどのような案をお持ちでしょうか。お聞かせください。私ですか、はい、一応確認しないとね、はい、もちろんですがという、そのもちろんがなかなか実現しないというのが最大の問題だと思っていますが、当然普天間はもうとっくに撤去されていなければならない基地でありました。基地に依存する経済だということが沖縄でかつてよく言われておりました。しかし今は全くそういうことはありません。せいぜい 4-5% でしたかというくらいの話でございまして、それが全くなくなってもマイナスのイメージ、マイナスではありません。むしろそれよりもはるかに多くの経済的な利益、あるいは住民の安全というものがもたらされることは間違いありません。まあ、基地が撤去されれば当然住民の生活というものが平和になっていくということは間違いないことでありますが、それと同時にやはり経済的なメリットを追求する必要があろうかと思います。政府は選挙になると、先ほどお話がありましたように、何か大きなディズニーランドでも持ってくるよみたいな話をしますが、そのようなことでかい施設を持ってくるという依存型の経済は私は決して好ましいことではないと思います。むしろその地域の住民の皆さん方が参加をして作っていけるようなまちづくりが最も望ましいし、そのことで経済活動は十分に基地の経済よりも圧倒的に多くのメリットを生むことは間違いありません。それはもうすでに、おもろ町でしょうかなどが示していることでありますので、その道を目指すべきだとまず私はそのように考えています。それと同時にやはり、彼らのすなわち沖縄の皆様方の未来というものを考えていくときに書くことができないのは、やはり中国とか台湾とか、あるいは東南アジアの方々にとって大変魅力的な地域であるということで
ございます。そのことを考えれば、やはり観光産業というものは非常に大きな沖縄の魅力を形成するということは間違いないと思います。大量の中国などからの海外のお客さんが来られた時の受け皿が必ずしも十分でないようにも思っています。その辺の受け皿作りというものも私は急務ではないかと思っておりまして、そのような開発をぜひ基地が撤去された後存分にやっていただきたいなと、そのように考えています。すいません、いちいち出てまいりました。その辺の考え方の基本は太田正秀知事の時代に、一方で基地返還アクションプログラム、米軍基地というものが安保条約ある限りなくならないと諦めるのではなくて、いらないとこれ使ってないでしょっていう格好で一つずつこう交渉して、県が直接アメリカと交渉して、段階を追って返還させて、当時です、95年ですけど2015年までに全部カデナを、最終的にカデナも含めて返してもらうというプログラムを立てました。そしてその裏側で、国際都市形成構想という、そのまさにアジアの中のへそとしての沖縄っていう絶好の地理的条件を生かして、いかに国際的なこのアジアの中での繁栄というものの中心になっていくかということで、非常に具体的ないくつもの施策が打ち出されて、まあ、一種今でいう特区みたいな格好で具体的化されたこともいろいろありました。まあ、これなんですよね、結局ね、その基地をなくす、その分、そのなんていうか、アジアの中での経済的文化的センターとしての沖縄の機能というものを充実させていく。でこれはなかなかその進まないのは、その基地の返還が進まないということと、それからその経済開発をやる方のお金は今も露骨に行われているように全部紐付きで、あせいこうせい、この辺まで譲ればもうちょっと出してやるぞみたいな、こう中央からの施しという、このもういやらしいこと限りのないお金の出し方になっているということだと思うんですね。だから私はもうまずお金の出し方、あんなこの偉そうなこと言って自分の金でもないのにですね、菅あたりがこのどうだこうだみたいなそのじゃなくて、もうボーンと渡すと、沖縄は全部特区と、特区で沖縄は自己決定権でその金の使い道含めて自由にやれというところまで持っていかないと、どうしようもないんじゃないかと思っています。でその先はいろいろ法律的な枠組みがあってですね、私は90年代後半、その国際都市形成構想の後、沖縄で、特別自治権構想という現憲法の中で沖縄が特別自治権というステータスを獲得するということのための構想と、その法律案の作成という事業がありまして、那覇に通ってそれに参加をいたしましたが、そういう現憲法下での特別自治権、それから佐藤勝なんかが言ってるのは連邦制、太田知事なんかもちょっとそれに賛成みたいなんですけど、だからそこにまっすぐ行くんじゃなくて、特別沖縄丸ごと特区、現憲法内の特別自治、それでもこの足りないぞと、やりたいことができないぞってなると連邦、それでもダメだぞっていうと独立と、こういうことになっていくんじゃないかと私は思ってですね。で今だから沖縄の特区性というものを徹底的に強めるため の、このいろんなアイディアをどんどん繰り出して、それを獲得していくってことが当面、必要なんじゃないかなというふうに思っております。ありがとうございます。では次に、貧困ゆえに自衛隊入隊を選ばざるを得ないような若者を生まないためにどうすればいいか、鳩山さんにお聞きします。我が国の2013年国民総生産に占める教育機関への公的支出割合は OECD34 カ国中下から2番目であり、大学など高等教育にかかる支出のほとんどを私の費用ですねで負担していることが発表されました。
子どもの貧困率も 16.3% と上位にあり、沖縄では 29.3% に達すると言われています。私は地域で無料学習スペース日だまりキッズのスタッフとして子どもたちの勉学のお手伝いをしていますが、なかなかこう格差社会が埋まらない、拡大再生産されていくように感じています。その結果、アメリカで存在する経済的徴兵制と同じような事態が考えられます。これを防ぐために政治が、そして私たちができることは何だと思われますか。はい、大変にこれは重要なテーマだと思いますし、難しいテーマであるかもしれません。私が政権をいただいたときにまず行ったのが、特に命を大切にしたい、その命を大切にという場合に必ずしも選挙権のある方ばかりではなくて、むしろ選挙権のない子どもたちをいかにして子どもたちの命を守るかということに予算配分も含めて考えるべきだという方針を出しました。でその方向で子ども手当というのを打ち出して、基本的に普通の学校に行く小学中学に行く子どもたち、まあ、生まれてからですけれども中学校卒業までのいわゆる子ども手当、授業料は賄えられる額にするべきではないかということで、その方向でスタートいたしました。途中で残念ながら半額になったり、さらにそれが削られたりというか、方向性がどうも認められない方向に行ってしまったことは残念でありますが、私の時にはスタートはそれなりに順調にいったものでございましたが、なかなか国民的な関心も十分に皆さんが支えていただけない状況でありました。もう一つは高校授業料の無償化ということを行いました。これも朝鮮学校などがまだテーマとして残っているわけでありますけれども、高校の授業料は基本的に無償化の方向で動いているはずです。でもそれにもかかわらず、今お話しあったように高校、高等校教育、高校まではいいのかもしれませんが、残念ながら高等教育にかかる支出になると、すなわち大学になるとほとんどが私費で賄わざるを得ないという状況だと思います。で私は本来この大学も基本的にタダにするように、すなわち授業料は国が支出をして返さないでいいと、本来大学高等教育で皆さん方さまざまなお金があるかもしれませんが、それが必ずしも常に将来的に返さなければならない状況であり、それは決して正しくないと思っています。私はしたがって大学高等教育に関しても無償化でいくべき時を迎えているのではないかというふうにも思います。ただこれは大学によって相当の程度の差がありますから、しかもその大学に行くことが必ずしもこれは義務教育というの範疇に入らないですから、なかなか簡単ではないということになれば、さまざまなやり方を考案する必要があろうかと思っています。しかしおっしゃる通り、日本は他の国に比べて教育機関への公的支出が非常に低い、非常に情けない国になってしまっています。でそのことを主張しているんですけれども、なかなかいたんですけれども、なかなかこの文科省の予算というものを抜本的に上げていくということは
できない非常にがんじがらめの状況にある予算の位置づけになってしまっています。ここを本当は風穴をしっかりと開けていかなければならないことだと思っています。したがって、経済的な徴兵制のようなアメリカのような形には日本を決してしてはならない。そのためには大学も含めてそれなりに受けたい人には受けたくない人は別ですけれども受けたい人には十分に受ける機会というものを与えるというのはそれは当たり前のことだと思っていまして、それをやるべき時を迎えていると。それができさえすれば経済的な徴兵制ということにもならなくなると思うし、まして私は自衛隊がこれから集団的自衛権の行使の中で命まで奪われかねないような環境になっていくときに親御さんたちの気持ちは計り知れないものがあろうかと思います。そのことを念頭に置いて私は集団的自衛権を行使してはならないと思っていますから、そのような時には大きな反対行動というものを皆さん方が示していただく必要があろうかと思いますが、いずれにしても自衛隊に行きたくないんだけれども経済的な理由で行かざるを得ないというような子どもたちが出ないような環境づくりを今申し上げたような形で進めていかなければいけないと思っています。去年ですね、長野でも安保関連法に反対するママの会信州が立ち上がり、定期的に街頭に立ったり学習会を開いたりしています。参議院選挙では野党を一つにまとめる一定の役割を果たせたと思っています。民進党はこの度蓮舫氏を党首とする新執行部が決まりましたが、党内にはいろいろな意見があって選挙で野党がまとまることに慎重な戦力もあるようです。シールズやママの会の活動についてどう評価されていますか。実際問題として私たちの声は政治家の皆さんにどの程度届いているのでしょうか。お二人にお伺いします。蓮舫体制ができたことに対しては期待感も持ちたいと思っています。そもそも蓮舫さんは高野さんの下で働いていた村田さんという方と結婚をして大変近い関係にございますので、その関係が今どのぐらい生きているのかが多少心配ではありますけれども、我々3人で何回か食事をしたということもございます。したがって蓮舫さん自身に対して期待感がないわけではないんですけれども、野田さんでしたよね、というか幹事長に元総理を起用するという大変その野田さんが一体何をやってこられたかということを考えたときに、現在の安倍、これは高野さんの理論でもあるんですけれども勝手に申し上げると、安倍さんが今やってること悪いことの大半は野田政治のときにスタートしたという状況があります。TPP とか原発再稼働とか安全保障の議論、まさに尖閣の国有化というようなことも含めてですけれども、野田総理の時にあのような問題が起きてそれを加速させているのが現在の安倍政権だと感じています。とするとその野田政権が今のあなた方がなさっておられるママの会やシールズに対してどのぐらい評価をしているのか若干気になるところでございます。すなわち野田幹事長が本来ならばやるべき野党の統一の方向を目指すということに水を差してしまいかねない存在ではないかと思っています。なんせ幹事長ですからそこが心配でございます。私はただむやみにどんな考え方でもいいから野党統一して戦おうということよりも
野党を統一して戦うときにどういう旗を掲げるかということの方がはるかに大事で、その旗をきちっと掲げる能力が今の民進党にあるのかということをむしろ心配をしています。しかし誰かがそういった旗を掲げて、そういった旗のもとに政党が、あるいは政党の外のさまざまな団体が協力をしていく姿というものは今本当に求められているのではないかと思います。でそのような考え方の中でママの会が大変ある意味で国民の意思というものを大切に、民意というものを大切にしながら政策を考えてくださっているというふうに理解をしています。したがって私どもなどはママの会あるいはシリーズを高く評価をしているわけですが、すべての特に民進党の現在の執行部がどのようにそのような団体を評価しているかというところが気になるところで、そのような考えだとなかなか野党の中に皆さんの考えが主体的な方向性をつけていけなくなるのではないかという懸念を感じています。したがって私がもっと申し上げたいとすれば、皆さん方が民進党など既存の政党に大きな期待を抱くということよりも、新しい流れを自分たちの民意で作っていこうよと、特に沖縄を考えている政党がどのぐらいあるんだと、共産党さん考えていると思いますけど、社民党も考えていると思いますけど、この主要政党って言ってもいけないな、彼らも主要なんですけれども、議席の多い方々の中で必ずしも沖縄の民意というものを汲み取る政治になっていない。でそういう中で自分たちは民意を汲み取る政治の流れを私たちが作ろうよという方向で、もっと動かれていくと大きな喝采を浴びていくのではないかと、そう期待をしています。8日の、民進党の全国幹事会、全国の幹事長が集まる、大きな会議ですが、そこで、一応ですね、この、今まで の参議院の野党共闘を作ってきた、岡田、枝野路線というものを基本的に、続けるということが決定されたんですね。これは誰かが言ったんじゃなくて決定された。これは割と一つ、大きい、なんていうか、そこから後戻りができない一つのくさびが入ったんです。ところが野田が言ってるのは、ただし参議院 の32の一人区のように地方で勝手に候補を決めたり、政策協定を結んだりするのはダメだと、全部中央でやるっていうんですよ。でこれが野田がその本当に何も分かってない男だということを示す典型的な発言なんですね。でこんなものこんなものっていうか、その32 の, その、選挙協力って本当にそれはなんか全部違う事情の中で、力学、その地方の事情の中で それぞれの力学が働いて全部違うと言っていいぐらいの政策協定ができたわけですから、それを中央でこれはいい、許す、これは許さないっていうのをやろうとしてるわけですよ、野田は多分ね。それだったら変なことにならないで管理できると思ってそう言ったんだと思いますけど、野党協力の最大の特徴はですね、その野党その何党かの政党間の共闘じゃないんですよ。全部市民が入ってんですよ。っていうことが日本 その政治史上初めて起きたんですよ。市民がその市民連合を含めてですね、元地方のいろんな団体、これも行ったところで聞くとみんな違う、いろんな団体が入ってます。熊本なんかももちろんこれ負けましたけど、保守が強いところで、最初にこの統一候補をやってくれって押しかけてきた、この市民団体40何団体ですからね。それで連合が動いて、この
民進党が動いて、って言って統一候補作ってたんですよ。まあすごい保守の強いところ、それこそ日本会議の拠点みたいなところですかね、熊本、負けましたけれども、とてもいい女性の弁護士を候補に立てて、安保を軸にしてやったんですけど、でも最初40何団体ですよ。それが発起人みたいなもんなんですよ。それで連合の、これは JP 労組の出身の方ですけど、巧みに動いて全部政党をまとめて、それでそのやる、そういうそのなんていうか、なんかこのミニ坂本龍馬みたいな人がどこにもいてですね、そういうこの複雑怪奇な事情をうまくくぐり抜けながら持っていくっていうようなことで成り立ってるんですよね。だから野田がそんなその地方に勝手にやらせないみたいなこと言ったらできないんですよ。それでそんなものは何の生産性もないわけですよ。そのなんていうか共産党候補を担いだとこありましたよね。統一候補として香川ですあそこなんかすごいですよ。共産党は綱領に盛られた独自の主張を選挙に持ち込まないっていう約束させられてですからねあんなもんよく共産党が証明したもんだと思いますよね。だけどそれでお互いのこの選挙事務所を行ったり来たりできるようになったんだと。本当に共産党を怖がってる人が民進党側に いたんですよ。そうするとそれ文章化して、でこんなの要するにその天皇制を含む現憲法を全面的に守るっていう共産党が約束してるんですよ。お前天皇制打倒じゃないだろうなっていうこんなことやって選挙協定作ってるんですよ。面白いと思いません？でそんなことはその共産党が候補になる野党共闘だから、そこ その関係者がみんな知恵働かして、おそこまで言わせんのかよみたいなことをやりながら作ってってるわけじゃないですか。でもこれこの香川の5項目合意って言うんですけど、これは次に衆議院選やるときに絶対参考になるんですよ。3日4日前に赤旗がそのことだけで3面全部使って肯定的に解説してましたもん。面白いんですよこれは。僕らも選挙の時から注目してるんですよ。天皇制を含む現憲法を全面的に守るっていう共産党が約束させられてですね、それでも香川の民進党は応援 しなかったんですよ、共産党の候補。そう署名だけはしたんですけど、うん、実際的には何もしなかった。おかしいんですよそこね、そうとてもいけない、うん、騙して暴力団が絡んでる話なんですよ。 まあそれは言わない方がいいんですけどね、うん、はい、どうもありがとうございます、はい、そういうまあ事情があって、ですから本当にその市民が選挙政党からその投票を働きかける側であったわけですね、基本的に。だけど今回その政策協定を作って作るのに参加しちゃって、それで選挙をやる側に回ったわけですよね。もう北海道の補選からそうなんですよ。選挙の主体の側に回ったわけですよね。それと政党がこううまく力がかみ合ったところは当選した、そこまでいかなかったところは落ちたということだったわけなんで、その市民がその選挙の主体に入ってきたということの大変な意義をですね、野田さんという人は何も分かってないと思います。はい、だいぶ時間を迫ってまいりました。最後の質問です。ただ最後の質問の前に一言、信州沖縄塾からそのお話しさせていただきたいのは、信州沖縄塾は2004年に8月に立ち上がりました。でそのきっかけは、実は沖縄の高校生が3名私のうちにホームステイをしました。で3日間泊まった朝、もうこれで沖縄に帰るという朝、一緒に食事をしてますと、一人の女の子がですね、つぶやくようにこう言いました。いや先生、長野の風には音がありますと言った。私は最初はその言葉の意味というのはよく理解できなかった。で君どういう意味だよと聞いたら、ハズレの音がしたよ、鳥のさえずりが耳に届いた。だってね、私たち夜が明けると一番最初に耳に届くのはジェット機とヘルの音ですと言われた。これで私ショックを受けました。なぜなら
私は沖縄生まれです。で、少なくても他の人に比べて沖縄問題には関心を持っていたつもりです。しかしながら私のこの静かな信州の毎日の生活で生きている中で、この子たちの日常と私の日常がこんなにも乖離してしまった。ましてや長野で住む長野県民はもっと沖縄のことを知らないだろうという思いがあって、なんとか沖縄の情報を長野で学ぶ組織が作れないかということで、学習組織が立ち上げたのは信州沖縄塾です。で、信州沖縄塾は今年で13年目に入りました。実はなんとその中の呼びかけに7名いたわけですけど、7名の一人が現在民進党の川田隆平議員も呼びかけ人の一人なんです。そういうことで立ち上げて、私たちは学ぶ組織です。とにかく沖縄問題をたくさん知ろうと、知ることによって自分のやっぱり考え方をまとめようと、で自分の考え方がまとまったら自分の責任で行動しようと、だから強制をしない、一切ですから組織加盟は認めません、だ個人の責任で考えて一緒に行動しましょうというのが信州沖縄塾の目標です。今日ここに参加されている方に訴えます。皆さんのお手元にですね、信州沖縄塾の12年間のこれまで のお勉強した内容とかいろんなリストが入ってます。これをぜひご覧になられてですね、よし中野で一緒にやろうという方がいましたら、ぜひ信州沖縄塾に入っていただきたいと思います。一応宣伝を兼ねまして、最後の質問の前に一言話をさせていただきました。さあ畑山さんに最後の質問です。米軍基地が撤去した沖縄の未来像についてお伺いします。中国、韓国、もっと広くオセアニアまで結ぶ沖縄の在り方を描いておられるのでしょうか。総理経験者としてこれからこの国の政治にどのように関わろうと思っておられるのか、最後にお伺いします。夢も含めてですね、私たち知ったけきれいするようなそのお話を頂戴できればと思ってます。知ったなんかできるわけがありません。激励の方なら多少できるかもしれません。今の鳥の声で目が覚めるという、我々にとって日常的に当たり前のことが沖縄の子どもたちにとっては日常の当たり前の姿ではないということを私も今伺って大変ショックを受けたところでございます。そのぐらいやはり沖縄の皆さん方の差別されている、構造差別とおっしゃってますが、構造差別の現状が日本のメディアから、特に大手メディアから隔離をされてしまって、皆さん方の目に入らない環境になってしまっています。それだけにぜひこの信州沖縄塾でできる限り多くの方々に学んでいただきたい。今日沖縄から来られた30名近くの方々はみんな一家言持っている方々ばかりです。皆さん方一人一人が講師になってお話をすることができる素晴らしい方々でございます。したがって、今日沖縄の皆さん方がこのように来られたことを踏まえて、また皆さん方も高江や辺野古の現状というものをこの目で見ていただいて、できるだけ多くの方々がもうすでにご覧になっているということでありましたけれども、より多くの方々に関心を持っていただくことが大変この国を動かす大きな礎になると思っておりますので、信州沖縄塾の未来に大いに期待を申し上げたいと思っています。そこで最後に申し上げたいのは、基地の撤去の後という姿をどうするかということでありますが、基地の撤去が十分でない中でもできることもたくさんあると思います。それは
いかに近隣の諸国ともっと平和的な関係を築いていくか、先ほどお話があったオセアニア、そして、東アジア、北東アジア、そういった国々、アメリカはもう言うまでもありませんから、これ以上申し上げませんが、こういった国々との良好の関係をどうやって作っていくか、そのために沖縄が先ほど申し上げたように琉球時代に果たしてきた役割、どちらにも加担をしないで、どちらともいい関係を築いていくという仕組みというものを沖縄が発出することは十分にできると思います。特にもうすでに観光などではスタートされていることでありますから、先ほど高野さんのお話があったような特区という考え方も含めて、検討していただいて、多くの国外の方々と協力関係を結んでいく、対話と協調の路線を築いていく、私は東アジア共同体のその原点になるべき会議体をですね、東アジア共同体会議とでも呼ぶとすれば、その会議体を沖縄に作るべきだと思っています。そこで東アジアの国々の人たちが自由活発に政治的な環境がどうあっても集まって議論をする場であります。でそういった場ができることによって信頼醸成というものが次第次第に高まっていくことは間違いないと思います。私は東アジア共同体を構築をしていくその中心的な役割を沖縄に演じてもらいたいと思っておりまして、そのための会議体の設置というものをできるだけ早く実現をさせていくことを夢に描いております。以上であります。4人の皆様、本当に長い時間ありがとうございました。今日私たちがこのお二人から聞いたことを今後の活動の中で生かしていくことが、私たちのこれから本土として、あるいはもちろん信州として果たしていく役割だろうというふうに思っています。この皆さん方と一緒にこれからもやっていくという、そういう気持ちを込めまして、感謝の拍手で送っていきたいというふうに思います。本当にありがとうございました。